人さんをつけるチャット GPT 戦略大公開。経営のヒントを分かりやすく解説する社長の大学株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之です。今日もよろしくお願いいたします。気がつけば2023年も残り2週間余りとなりました。この動画を撮影しているのが2023年の12月15日です。それにしても今年1年振り返ってみると2023年は本当に激動の1年間だったと思います。そして私にとっては忘れられない1年となりました。その理由、チャット GPT の登場です。私は今年の1月にチャット GPT の、ね、3.5 というのを初めて使いました。使い始めて3分も、ね、経たないうちにね、これは世界変えるんじゃないかなと直感で思ったわけです。実は過去にも同じようなことを感じたことがあります。1回目は21歳の時でした。アップルの Mac という、ね、コンピューターの出始めだったと思います。秋葉原の電気店で Mac のデモを見た時、もう本当に驚きました。入り口のところにですね、ビデオカメラが置いてあって、そのビデオカメラと Mac が接続されていて、私のね、入り口から入ってくる私の姿が Mac のモニターに映ってて、なんかね、色がね、いろいろ変わっていってたんですよ。おー、すごいみたいなね。あの時の感動、今でも覚えてますね。そして2回目、1998年に初めてインターネットに接続して、ホームページを見た時です。もうこのマウスね、こうクリックして、その先に世界がつながる。と思ったらもうワクワクしてですね、興奮して眠れなくなったというね、そんな記憶があります。まあそのね、2つ以上にですね、このチャット GPT の経験体験、これは私の人生史上で最大の衝撃だと言っても間違いではありません。まあ、何の根拠もなくね、直感でチャット GPT が世界を変えてしまうんじゃないかなと感じたというだけなんですけども、1年を振り返ってみると、AI が本当に世界を変えているの、それは皆さん方もよくご存知だと思います。しかしこれはほんの入り口で、これからが本番を迎える、そう思った方がいいでしょう。そんなことで私はチャット GPT をはじめとした AI のプロンプトエンジニアリングっていうものをね、極めようかなと思ったわけです。まあ、変な色気を出したわけですよね。で、プロンプトスクールにも実は通っています。現在ですね、中級を修了しまして、上級のこう勉強をしてます。はい。まあ、いずれね、近いうちに上級も終わると思います。まあ、そんな状況ですね。で、ただね、そのプロンプトエンジニアっていう職種、これね、目指す人が非常に増えるんじゃないかなということは予想しています。で、じゃあ増えた時にどうなのかなって考えると、この、ね、ジャンルを絞り込んだ方がいいんじゃないかなと思ったんですね。そこで絞り込んだのが弊社のメイン事業である営業コンサルティングとか営業トレーニングの分野。その分野で、チャット GPT を活用して効率的で効果的な営業ができるようにならないかなっていうふうに考えたわけです。で、時々、SNS ですね、Facebook とか LinkedIn で、チャット GPT のこんな活用法があるよと、まあ、営業に関するね、活用法を情報発信したわけなんですけども、わずかそれだけですよ、宣伝活動と言っても。そうしたところを、チャット GPT のセミナーとか研修とか講演やってくれっていうね、依頼とかをいただくようになりました。また、弊社では5回かな、チャット GPT のセミナーも開催してて、告知するとね、すぐね、埋まっちゃうんですよ。告知って言っても、やっぱ SNS とメルマガでやるぐらいなんですね。まあ、そのぐらい今注目のテーマであると、マーケティングとか集客が楽だってことなんです。さて、このね、仕事なんですけども、おそらく2024年にはチャット GPT 関係の仕事がもっともっと増えると思います。で、そこで、なぜ私がこんなことを始めたのかっていう狙いについてお話しさせていただこうかなと思っていて、これは新規事業だとか、新商品ね、全く新しい新商品をこう扱うような戦略の時に参考になるかと思います。まずですね、私はチャット GPT をはじめとする AI 活用は一気に進むだろうと予測していました。はい。そして日本で著名なプロンプトエンジニアといえば、まず深津さんという方がいるんですね。で、この方は深津式のプロンプトシステムっていう名前を名乗っています。
そして林俊介さんね、この方はゴールシークプロンプトで多分ね日本では最高に有名だと思います。で3人目がシチリさんという方がいまして、この方はシチリ式プロンプトっていうのを、まあ、提唱してます。で実は私はこのシチリさんのプロンプトスクールで学んでいます。この3名が特に有名だと思います。しかしね、このようなね有名な人にねプロンプト作成とかね AI コンサルティングを依頼しても高額だっていうのはなんとなく予想つくでしょう。想像つきますよね。なので大企業とか大手はね頼めると思うんですが、中小企業がじゃあこの3人ね、すいませんプロンプト作ってくださいとかね AI のコンサルやってくださいって言ってもなかなか敷居が高くできないと思います。つまりね、依頼できるのは一部の企業で、ほとんどの企業はこの3人には依頼できないんじゃないかなと思ったわけです。では、この人たち、この3人より知名度はずっと低いんで、低くて手頃な価格で、まあ、プロンプト作成とか AI コンサルティングを依頼できる人っているんでしょうかということなんです。で、いろいろ考えたんですが、残念ながらね、一人として名前が出てこないってことに気づいたんですよ。まあ、いるんでしょうけど、そういった人たちは、まあ、大っぴらに宣伝もしてないし、営業活動もしてないので、顕在化してないっていうのが、本当のところだと思ったわけです。そこで、私は、このポジションを狙えばいけるんじゃないかなと感じたんです。これも申し訳ない直感なんですけども、要は、超有名な人たち、そこに入ろうと思ったら、これめちゃくちゃ大変ですよ。寝ずになんかプロンプト研究しないといけないと思うので、その下ですよね。その下のレベルだったら私でも狙えるんじゃないかな。で、むしろそこを狙った方が仕事はいっぱい取れるんじゃないかなと思ったわけなんですね。ただし、このポジションを狙うんだったら、この2023年が勝負だと思ったんです。勝負っていうのは2023年に、プロンプトエンジニアリングの基礎とか、まあ中級ぐらいまではしっかりやっておかないと完全に出遅れるなと思いました。で、さらにね、いろんなことを考えて、弊社、新潟に、ありますけども、チャット GPT の第一人者って、これ新潟にいるのかなって。まあ、新潟県内の第一人者って言われる人ね、一体それは誰だと考えても、全くわかんないですよ。もう知らない。ということだったら、今だったらね、最初の努力と最初の宣伝活動で新潟県の第一人者になれる可能性が高いなと、これも直感で思いました。で、このようなスタンスで私はチャット GPT に1年間取り組んできたわけです。で、そして現在メイン業務の営業コンサルティングとか営業トレーニングにチャット GPT を取り入れることによって、競合のこうコンサル会社に対する差別化もね、成功しているわけです。まさに一石二鳥といった感じです。おそらく営業コンサルティング会社営業マンでチャット GPT を本格的に取り入れている人たちっていうのはまずまだ出てきていません。ということは営業の分野でも第一人者になれる可能性があるってことなんですね。そして今取り組んでいるのはカスタマイズしたチャット GPT ですね。これはチャット GPT が11月上旬に行ったアップデートで有料版にはね、装備されたGPTs っていうね、機能を使うわけです。で、現在10コードのカスタマイズしたチャット GPT を使っていますけども、すべてこれは自社の業務用に作ったものなんです。例えばこんな感じですね。トップ営業マン養成ギブスって名前がついてるチャット GPT があります。これはですね、もう営業マンの悩みとか困りごとに答える。要は解決してくれるっていう人工知能なんですけども、逆引き営業辞典って言ってもいいかもしれないですね。うん。まあ、これなんかかなり重宝しています。あとはロープレイのね、相手をしてくれたりとか、トークスクリプトも作ってくれますし、様々なことを営業に関することであれば回答してくれます。あとは、Facebook 投稿の原稿作成をしてくれるとか、TikTok の投稿の原稿作成してくれたりとか、メルマガの件名を作成してくれるっていうね、開封率上がるような件名を考えてくれるとか、あとは営業ではないですけど、SWOT
ット分析の、しかもクロス分析のしてくれるジェネレーターとかね、まあこんな感じの、要は自社用にカスタマイズしたチャット GPT を今大量にこう作ってるっていう感じですよね。まあこんなこともできるようになったので、非常にこうチャット GPT のね活用方法も広がるんじゃないかなと思っております。今チャット GPT はこんな状況です。そして弊社がチャット GPT に取り組んだ理由も、この動画で説明しましたけども、こういった発想でやると比較的、まあね、容易に第一人者まで行かなくても、その下ぐらいね、その下ぐらいのポジションを獲得できるんじゃないかなと思います。まあ過去のね、様々な業界で第一人者なるっていうのはどういう人とかって言ったら、まず一番最初に始めたとか、初期の頃からやってる。これも大前提なんですよ。途中からポッと出てきて、なかなか第一人者になれないですよね。うん。なので、まずは初期の段階で一生懸命取り組んでやれば第一人者になる可能性が高いってことなんで、これ今チャット GPT とか AI の世界はそれができるんですよ。で、このチャンスを逃したらいつなんだって話なんですよ。ですので若い人ね、とにかく例えば会社勤めてるんだけども、なかなか給料も上がれないし、このまま人生どうしたらいいんだろうか、先が見えないっていうような人は、このチャット GPT のプロンプタエンジニアリングとか、そういったものだったら下克上も可能だってことなんですよ。だってこれを習うのにものすごくね、巨額のさ、資金がいるかって、そういうわけでもないですからね。うん、勉強するのだって、例えば本を読むにしろ、セミナーへ出席するにしろ、そんな高額の、ね、金額はかかんないんで、あとは本当にチャット GPT と向かい合って、いろんな、ね、試行錯誤して、どういったプロンプトが精度の高い答えが得られるのかっていうのを研究すればいいだけだと思いますんで、これ若い人の僕ね、絶対おすすめなんですよ。うん、なのでぜひやってほしいなと。ただね、現実問題として、あの先ほどね、七里式のプロンプトスクールに私通ってるって言ったじゃないですか。で、話聞くとね、やっぱ60代とか多いらしいんですよ。50代60代の人がチャット GPT をの、まあ、プロンプトエンジニアっていう、まあそういった教養を身につけるのか勉強するのか、実際あの、活用するのかどうか分かんないですけどね、非常に多いっていうことを聞きました。いや、残念ながら若い人は少ないのかななんて思ったりもしてるんですけども、まあこういった状況なんでね、今、このチャンスを生かした方が僕はいいと思います。まあチャット GPT とか AI の研究をしても将来的にもそうはないと思いますので、ぜひ取り組んでいただきたいなと思っております。今日の話が役に立ったという方は高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。下の概要欄ご覧ください。メルマガ社長の大学の案内です。メルマガ社長の大学は忙しい経営者に代わって、私長谷川が様々な視点で経営に役立つ情報を収集分析して週8本あなたのメールボックスにお届けいたします。ぜひこの機会に登録をよろしくお願いいたします。